ありがとうございました。さて、第2部を始めさせていただきたいと思います。もうひとときお付き合いをお願いします。第2部の最初は皆さんにさまざまな衣装をご紹介しようと思います。アンデス地方の先住民の代表的な民族衣装であるポンチョは、風や寒さ、雨などに強い優れたもので、先住民だけでなく南米のカウボーイ、ガウチョたちの作業着をはじめ、ラテンアメリカの人々の生活に受け入れられました。ポンチョには地域や民族によりさまざまな種類がありますが、そのうちのいくつかの種類のポンチョを今日は見てみました。どうぞご覧ください。またもう一つの色鮮やかな民族衣装、真ん中の女性ですね、あと私その隣の男性が着ておりますけれども、色鮮やかな民族衣装はボリビアのポトシ地方に伝わるもので、現地のお祭りなどで実際に着用されているものなんですけれども、この地域のお祭りの中でティンクというお祭りが、ちょうど後ろの絵でも同じような服を着ている方が踊っていますけれども、このティンクというお祭り、隣り合う村同士が年に一度寄り集まって喧嘩をする祭りとして知られています。はるか昔から行われていたというこの祭りの起源は、領地争いとも、また信仰する大地の神パチャママに捧げるものとも言われていますが、この喧嘩祭りが翌年の豊作をもたらすと信じられています。このティンクのリズムと踊り、勇壮なテンポと踊りで現代ではボリビアの各地方で盛んに踊られるようになりましたが、1曲目はそのティンクによる曲「意味自体お嬢さん」という曲ですね、お送りいたしました。
さて、ただいま紹介したティンクだけではなく、日本の民謡や祭り囃子に地域ごとのさまざまな表紙があるように、フォルクローレにも南米の地域ごとに多様なリズムがあります。富士山よりも高い4000メートルを超える荒涼としたアンデス高原の地域のリズムから、アマゾン川に近い低地の地域のリズムまで、その種類も様々です。続いてお送りいたしますボリビアの曲は、こちらアマゾン川に近い低地のリズムのネグリータという恋の曲です。少し速いテンポでトロピカルな雰囲気がする曲です。お楽しみください。ネグリータをお送りいたしました。それではこれよりフォルクローレの演奏で使われているさまざまな楽器、珍しい楽器がございますが、せっかくですのでメンバーに紹介をしてもらいながら、その楽器が主役になる曲をお届けしたいと思います。足高さんから、1分程度でよろしくお願いします。主に旋律担当しますケーナです。最低音、普通使われるケーナの最低音が、五線譜の下から2番目のソですね。それが最低音で、そこからソラシドレミアソラシドレミアソラシドレミファグレまでかなりピアノの鍵盤でいくとかなり高音の方の楽器です。音の出る原理はこういったリコーダーとか日本の尺八ですね。それと同じ原理であるリードのないエアリードと分類される楽器です。大きさは普通のケーナというのからこういう大きい低音のケーナからこういう短い、これはケニージャと言います。ケニージャ、ケーナ、ケナーチョと言います。
日本語で言うとこれがケーナで、これが短いなで、これが長いなで。お後がよろしいようでありがとうございました。それではですね、このケーナを使った名曲「風とケーナのロマンス」をお送りしたいと思います。風とケーナのロマンスをお送りしました。それでは次の楽器に行きたいと思います。よろしいですか。のんさん、よろしくお願いします。はい、次はね、もう一つのケーナともう一つの笛のサンポーニャっていう笛なんですね。こういう短いから、もうちょっと短いのもあるんですけど、中くらいの長いのっていろいろあります。一番小さいのはちょっと今日持ってないんですけど、チュリって言って、サンかマルかトイトスって言います。
西洋楽器やってる人だと分かるんですけど、ソプラノがあるとテノールバスみたいな。